ダルミは雨宮ダルミって言うんだ。よろしくね。でここだけの話、誰狙いかもう決めた？は？誰狙いって？殺し合いの最初のターゲットに決まってんじゃん。ああダルミ狙いでもいいよ。ダルミ頭悪そうだもんね。ジュルそうだもんね。簡単にぶっ殺せそうだもんね。まあ本気でデスゲームが始まると思ってるのか。あー思ってるよ。っていうか期待してんだ。ダルミずっとデスゲームに憧れてたんだ。昔からデスゲーム系が大好きだったから。それフィクションの話だろ。さすがに現実で生きるか死ぬかなんて。リアルでガチなデスゲームだからいいんじゃん。別にダルミは死んだっていいし、ゴミで鬱な現実とおさらばできるしね。それがどうしたって感じ。え？あのさ、君ってどっち側の人？生きてることに気を見出せて日常的に鬱になる？そういう人ならわかると思うけど、辛くてきつくて死ぬまで続くと思ってたクソ頑丈な日常がやっと壊れてくれたんだもん。デスゲーム早く始まんないかな。キュッキュッキュッ。
静原ひろ子よ。あのさ、ちょっと聞きたいんだけど。言ったわよね、名前は静原ひろ子だって。ああ、名前はもう分かったよ。そうじゃなくて、もう少し話しておきたいと思って。話？君もあの化け物と戦ったんだよな。あの化け物って何だと思う？ああいうのまだ他にもいるのかな？そう。え、もう終わり？わからないことを話しても時間の無駄じゃない。そんな普通のこともわからない。いや、だけどさ。時間の無駄、話は終わりよ。行くぜ！ほら！いつでも行ける！は？飛ばすぜ！だれ？よし！仕掛けるわ。邪魔。相変わらず醜い化け物たちね。でも中身は綺麗な色なのよね。細切れにして内臓の汚をぶちまけるとなかなか美しいわ。言ってることが怖すぎだろ。もう壊れちゃう。いつでも行ける。これはどう？アップライド。殺し合いだ！行くよ！出番だな！アクセル全開だ！くらえ！やってやろう！ぶっ飛べ！やっちゃうよ！行くよー。